日直の岩田ひなです。今週も広島県三次市にある平田観光農園からお届けします。今回はなんとアウトドアな挑戦をしてもらいました。題して燃えろ火起こし焚き火対決。はい、すごいみんなめちゃめちゃ一生懸命薪をね割ったりするところから始めてて、もうみんなが頑張ってる姿をぜひぜひ見てほしいなと思います。無事火は起こせたのでしょうか。終電は金曜深夜放送です。ぜひ見てくださいね。